アロハ、こんにちは。 DJ ソワライズメロージャム TV ファイナルファンタジーレコードキーパーやっていきたいと思います。今回はですね、カウントダウンガチャ、ゴクフェスカウントダウンガチャですね、シリーズハッピーラッキー装備召喚ファイナルファンタジー、こちらは12ですね、行ってみたいと思います。まずは最初のメンバーチェック、ワン、ツー、メンバーラーサー、バッシュ、アーシェ、バン、パンネロちゃんスタメンにしますね。まあ、魔石セットしてないってところを見ると、まだナイトメアに挑んでないところでしょう。じゃあちょっとパーティーチェック、ワン、ツーしていきましょうか。まずは、バンちゃんから。バンちゃん、超絶2個持ちですね。超絶、ブレイブですね。超絶、なるほど。星戦技、風ですね。いいんじゃないでしょうか。そろそろ風のね、星力アビリティもゲットしてあげたいところではあるんですけど、ガチャマテ持ってますね。なんだろう、なるほど、シーフアビリティつけていきましょうか。バルフレア、超必殺、超必殺バースト、スタメンは厳しいですね。この感じ、フランちゃん、ライフチェーンですね。オッケー。アテリアはなんか持ってるな。ガチャマテなんか持ってますね。短縮いいんじゃないでしょうか。まあ、スタメンはなることはないでしょう。バッシュ見てみましょう。お、オバフロー奥義持ってる。オッケー。超絶プロシェルヘイスト、開幕で使ってもいいですね。オバフロー奥義、超絶ナイトアビリティ、ナイトアビリティか。なるほど、これはなかなかいいですね。悪くないんじゃないでしょうか。バッシュ、アーシェちゃん、アーシェは超必殺のみか。味方を全体 HP 割合回復、1500回復か。なんかすごいの持ってるな。パンネロ、おー、なるほど、全体回復か。即時退出、一定時間踊り子アビリティ使用時に追撃、いいんじゃないですか。なるほどなるほど、あ、ガチャマテ見てなかった。悪くないですね。ガブラス、ソランデカブラスみたいな名前のこいつ、なんだ、何もなし。ラーサー、ラーサー覚醒持ってやがるぜ。で、これは何何、全体回復、2ターン短縮、白魔王は物理アビリティ補助アビリティ使用時追撃。ほう、これ何、ダブルになるのかな。全体回復か。ラーサー揃ってるね。ラーサー覚醒、あの確定ですね。これは補助って何があるんだろう。タクスか、怒りとか使う感じでしょうか。怒り怒り怒りやってミクストポーションでもいい感じですもんね。すごそうだ。ラーサー完全にスタメンですね。チェイン、覚醒持っとるやん。何これ、チェイン、闇なんだ、闇だ。しかも超絶も持ってる、しかも戦技も持ってる、しかも星6やん。えぐえぐない。え、ベイもスターメンじゃないですか。これもレックス、僕の友達の早口ラッパー DJ はレックス、 J レックスいます。まあ、一回コラボやりたいっすね。そんな感じでちょっとパーティー戻りましょうか。え、パンネロ、バッシュじゃないでしょ、もうこう。パンネロ、パンネロなんだっけ、超絶か。パンネロも多分スタメンから外れるでしょう。ラーサー、バッシュ、バンちゃん、とりあえず覚醒持ってるベインに変わるでしょう。とりあえずパンネロは、パンネロはいらない気がする。回復は一人でいいでしょう。超絶、おっと、メンバー変更はガチャ引いてからにするっていう約束でしたね。すいません、行きましょう。それでは回していきましょうか。シリーズハッピーラッキー装備召喚
はい、ファイナルファンタジー12ですね。ゴフェスカウントダウン、シリーズアップラッキー装備召喚12回していく。ちょっと待てよ、シンクロだったらどうしよう。アポカリプス狙っていきましょうか。狙うもんじゃないか、こういうのは。デタララッキーぐらいですね。いきましょう。でも1個確定なんでね、星6戦記とか出てほしいな。おお、ミラボ来てる、いいね。演出変わったらラッキー。どうでしょうか。カウントダウンガチャですよ。盛り上げていきたいですね。ゴージャスですね。なんだこれ、魔法系。お、バルフレアのチェイン、バルフレアのチェインだ。え、何このチェーン。待機時間なしで炎属性のリミットチェーン発動して味方全体炎属性強化大。あー、最近の新しいチェーンですよね、これは。そんな感じですよね。待機時間なし、バルフレアでしたっけ。どうしようかな。ちょっと闇チェーンなんだよな。このパーティー偏差で見るとチェーン役がいないっちゃいないんだよな。炎攻撃ができる。いいのかな。ラーサー回復、アーシェでしょ。アーシェいらないでしょ、ここ。アーシェいらないでしょ、完全に。バルフレアでしょ。何を装備できるかによる。うわー、飛行士系か。作ってあげてもいいかもな。まさかチェーンを手に入れてしまうとは。あ、弱体できるのね。まとい、まあ、バーストアビでなんとか運営するっていうのもありかもしれないな。なるほどです。これなんかワンピースのあの海賊のあの音楽、なんだろう、あの歌、骸骨のやつの歌に似てますね。バッカスのなんかみたいな、違うかな、雰囲気ですが。風なんだよな。うーん、炎か。こいつにも炎を。それソウルバーンあるじゃん。炎で運営する感じかな。じゃあこいつ炎、覚醒つけられるのに炎かな。もったいないな。まあ、とりあえずまだまだ発展途上のファイナルファンタジー12ですね。メンバーだけ装備していきましょう。 OK です。次は11ですかね。やっていきたいと思うのでお楽しみください。 DJ ソラズメロージャム TV、 今回これで終了です。ご視聴ありがとうございました。サンキューマハロー。